2026年4月12日、ホノルルで行われたハパルハーフマラソンに参加しました。年代別で2位入賞してましたが、気づかず帰ってしまいました。ホノルルマラソンと同じ事務局など問い合わせをしたところ、木製のプレートの盾を日本事務局に送っていただけることで本日到着しました。現地で撮影できなかったので開封を動画にしてみました。大きさの比較に iPhone15 を横に置いておきます。年代別男子で65、69でゴールされた方の総数は152名です。総合順位は1053位です。それは入賞しているのに気づかないはずですよね。ゴールされた総数は9154名で、申し込み者は12683名だそうです。ハワイのマラソンは年代別は10歳刻みではなく5歳刻みだったので入賞できました。これを励みに頑張っていきたいと思います。